試合に登板し、2勝1敗、3ホールド、防御率2.84を記録。鈴木投手はアンダースロー転向へ先輩をしてくれた新庄監督に感謝の言葉を残しています。最初は戸惑いしかなかったけど、ボスが可能性を広げてくれた。本当にアンダースローに変えてよかった。ボスはいろんなことをアドバイスしてくれる。ボスの意図を汲み取って自分の中で頑張りたい。アンダースローへの転向で自信がついた鈴木投手は先発投手にも挑戦。新庄監督の助言により自身で考えもつかなかったスタイルとなり、プロ野球の世界で生き残ろうとしているのです。鈴木投手がもし先発ローテーションの座をつかめば、チーム力がアップし、悲願の優勝へ大きく前進するかもしれませんね。タイトルへの思い。最後に紹介するのは、日本ハムの安打製造機である松本剛選手です。入団時は内野手でしたが、失策が多いことから外野手へ転向。バッティングでは変化球への対応力の高さを見せ、2017年には115試合に出場します。